早く食べないと取られるよ。ビーグルの食欲なめるなよ。こいつ自分の分はもう食べてるんだよ。コムちゃん早く。でこんな状態で食えるかよ。コムちゃん早く食べな。無茶言うなよ。ご飯くれ。ご飯。こいつ食欲やバスンチ。食欲の悪魔かくり出せよ。悪しろよ。やべえやつだぜマジで。